あんたはうるさいんだよ。私は私のやりたいようにやらせてもらうまです。この婦人を皆、あんたらを叩き潰すために用意したんだ。せいぜい楽しませておくれ。イメルダ、やるしかないのか。我が命に従い、その姿を現せ。かの者を守りたまえ。かの者を守りたまえ。かの者を守る盾となれ。かの者を守る盾となれ。かの者に力を。